え？え、めっちゃなんか、あざになってるよ。マジで？うわうわ、やばっ。え、そんななる？痛ごめーん。どうしたらいいかな。さあ、始まりました。ショールチャンネルのショートです。今回は、りょうちゃんに。今回は朝起きたら翔太が顔腫れてたらどういう反応するかです。りょうは普段寝相がちょっと悪い方で、で結構なんていうのかな、枕元のところにこういう風な癖があるんですね。こうやって寝る癖があって、普通にこれで顔、僕ここに寝てるからこうなることがしょっちゅうあって、で別にそれがあざになることはないけど、もし今日起きて朝になってたら、どういう反応するかっていうのをやっていこうと思います。ひょにょ。そのためにですね、これは、あ、やっとできる。なんだっけ、アイシャドウ？アイライン？アイシャドウか。アイシャドウを買ってまいりました。今回はこれで目のところに引いていこうと思います。どうやって開けるんだ、これ。あ、すいません、すいません。何色使ったらいいの、こういう時。茶色でいいんかな。めっちゃなるんじゃない。俺本当にわかんないんだけど、こんなんでいいのかな。うわー、バレる？バレる？バレると思う、これ本来の使い方じゃちょっと違うんですけど、すいませんが、ご了承ください。なんか、青タンになる方がいいんだよね。どうやってしたらいいんだろう。なんか違う色も足してみよう。ちょっと鏡見てくる。まだ足りない、まだ足りない、まだ。まだ足りないよ、これ。っていうか、このアイシャドウ、この先どういう使い道でやっていけばいいんだろう。誰かいりますか。あ、え、いいんじゃない。なんか足りてんとか足りてないのかわかんないけど、多分いいけど、もう少し寝た方がいいのかもしれない。こんな感じでいいかな。これで完成しました。はい、というわけで今回は顔を、朝年下彼氏が怪我してたら量はどういう反応するかを検証していこうと思います。それではやっていこうと思います。終了。起きる？起きる？昨日ね、りょうさ、いつもさ、枕のところにさ、わかるかな？こうやって寝るじゃん。こうやって。いつもさ、顔ガンってやるの。嘘、してないよ。いや、本当に、それ、本当にしてんだよ。こうやってやる、寝る癖はあるの知ってた？なんか言ってたよ。言ってたよ、本当に。で、それで、昨日、すっごくめちゃくちゃそれで、ガンってされて、俺は、うわってなったんだけど、まあそのまま寝たんだけど。ツインの方がいいんじゃないですかね、そういう寝方をする人。やーばー。だってさ、だってそうじゃん、だってさ、こうやって寝るやつと合わないでしょ、一緒に寝るやつ。いないだろ。大丈夫？起きる？うん。
え？何？痛いの？痛い。目見えてないから全然わかんない。あれ、メガネどこやったっけ？こっち。え？何？え、めっちゃなんか、あざになってるよ。え？え？え？え、目腫れてない？鏡見た？マジで？うわぁ！うわ、やば！え？痛い。痛い。いや、そりゃ痛いでしょ。痛かった。見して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 。え、そんななる？痛かった。ごめん。どうしたらいいかな。え、なに？肘？いつもこうやって寝るじゃん。知ってるよね、それ。うん。え、やばくない？これ、色が。どうしたらいいかな。え、冷やせば？ちょっと待って。そんななる？痛かったなぁ。痛いなぁ。痛い痛い。なんかあるかな？え、なんでその時見なかったの？自分で起きて。いつものことだなって思ってたから。うんうん。ごめん。そんな なってるったの？え、全然気づかなかった。もう。もしかして、うん、これは一緒に寝れないかもしれない。この寝相の名前。大丈夫？これ自分でほら、冷やしてみて。ごめん。ごめん。痛い？ちょっと？今はそんな痛くないよ。ほんと？うん。大丈夫？大丈夫。気にしないで。いや、気にするでしょ。大丈夫だから。そういう、本当に、気にしないでよ。ね、ごめん。じゃあ、寝相を変えられます？気をつけるよ。でもどうやったらいいの？寝てる。こうやって寝て、こうやって、こうやって。一応押さえて、押さえて。うん。こうやって寝て。無理よ。手錠で寝ますか、じゃあ。いやーな、やだよ。だって別々に寝るにもさ、ないよ。いや、違うよ。両こっちが、うん、俺、向こう側、こう。ああ、頭す。そしたら今度、かかとでやっちゃうかも。ああだ、痛くなっちゃうな。大丈夫？うん、まあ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 、大丈夫だよ。うん。見して見して、もう一回見して。すごいね、色が。あ、やべえ。何？やべえ。ちょっと痛くなってきた。突然。あ、マジで？突然痛くなってきた。どうしたらいい？どうしたらいい？なんか痛み止めとかなかった？じゃあ、目フーフーして。目フーフー？なんで目フーフーしたら治る？目にゴミ吐いたかも。あ、そういうこと？え？目開けてよ。目ゴミ吐いた。何？どういうことよ。何、痛み止めかなんか飲む？ないでしょ。目の痛みを治す薬なんてあんの？だってほら、解熱剤あるからさ、それでさ。それってさ、解熱剤って何？目の痛み関係あんの？生理痛、頭痛。あ、ほんと？吐いた。恥じゃないんですよ。腰痛、肩こり、筋肉痛。目痛とかあるんですか？あ、打撲痛あるよ、打撲痛。うん。飲みな？いや、でも、りょうちゃん。うん？こんなの、薬に頼らなちゃいけないと思うの、俺。どういうことよ。痛いんでしょ？なになに？なになに？ハグしよう。仲直りしよう。とりあえず、仲直り。これは、そうだよ。そうだよ。喧嘩してるわけじゃない。いや、でも僕、怪我させてんだから。あ、ごめん。それはもう、ごめんなさい。もう。終了。気をつけるわ。うん。いや、まあまあまあ、いいです。うん。いい。いいのつけとかなくて。うん、まあ、大丈夫よ。これ、石鹸で落ちるかな。え、どういうこと？ちょ、猫落とししてくれ。メイク落としってどういうことよ。え？なんか色ついたごめん。
何何したの？アイシャドウをこう。ええでもごめんねごめんねごめんなさい、ごめんなさいごめんごめん。ただ本当にネタが悪いんだよいつも。うん。こうするしマジで顔で当たって俺いつも生きてるし。あそうなの？うん。だからちょっとその痛みを分かってもらおうかなって思って。でもなんか本当あざっぽい。取れた。何？いや。寝相直してよ。ひょにょ。はい。今回は朝年下彼氏が目を打撲させてたらどういう反応するかをやってみました。騙された、はい。面白いと思ってもらえた方、そして思ってもらえない方も全ての方も全部全部全部メガネの方も年上の方も年下の方も全て全ての全て高評価お願いします。お願いします。はい、インスタ、ツイッター、TikTok もお願いします。ではまた。